キリタンです。違うな。どうもキリタンです。ポッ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 、動画の撮り方忘れちゃった。こんにちは、どうもキリタンポです。合ってるかな。今日は皆さんご存知ではないだろうけど、私は絵文字のね、ナルトが好きなんですよ。この白とピンクの色合い、そしてこのふわふわしている見た目、魅力を感じています。ということで今日は私、ナルトのグッズを作っていきたいと思います。使う商品がこちら、フェルト、毛糸、ピン、グルガンです。ピンじゃねえや、ピンだ。作っていこうと思います。ただそれだけの動画です。面白くないです。とっても面白くないです。ただただ本当に作るだけの動画だからね。本当にただただ作るだけの動画だからね。面白いのもしかして期待してるなって。生地薄い、見て、液晶テレビみたい。薄い、びっくりした。薄い、フェルトバッだ。ナルト自分不器用すぎて面白い笑うち。そう、今とね、撮ってんのね、動画を撮っております。今、あ、こっちも見なきゃいけないんだ、 YouTube なんだから。これがね、出てくるようになったんで、今止めていってる作業をしてます。完成しました。いびつなナルト、これから上手くなっていくことでしょう。糸を、この毛糸をこういう風にしてってつけていくという作業をしたいと思います。めっちゃ可愛いんですけど、どうします。あ、ナルトの範囲考えてなかった。やべ、バカや。待って、どうしよう。ナルトがすごく偏ってる。いいんだいいんだ、気にすんな。わー、楽しい。いいね、 DIY みたいな。うわ、やべ、失敗しちゃった。やめろ。もう少ししたらね、この背景もね、衣替えの時期に入っていくんで、これは撮らなきゃなんですけどね。またちゃんとね、背景はまだ買ってあるんですよ。もうこれ買った時にもう買ってあるから、ご安心ください。ハロウィンバージョンとかも欲しい。やばい、めっちゃ可愛い。あ、こちら、やばい、めっちゃ可愛いんですけど、と手作り感が出てて可愛い。あ、剥がれてきたよ。あ、ナルトです。念願のナルトのグッズが初めて自分の体に身につきまし、身になってる。光が強くて可愛い。サイズ感ぴったし、テンション上げなんですけど。バイチャルー